皆さん、こんにちは。今日はこれ、洗濯機で遊んでみたいと思います。みんな見てみて。大きな洗濯機だね。実際にお店には売ってないけど、とりあえず遊んでみたいと思います。まず、僕、入るよ。それ、ピッピッピッ。次は、またアンパンマンいたね。もう一回入るよ。みんな、これ、誰かな？そう、ドキンちゃん、わかったかな？じゃあ入るよ。カツ丼マン、入るよ。あれ、ドキンちゃんいたね。もう一回。でもまた一回入れよう。ブタコさん入れるよ。煙入りのムクちゃん入れるよ。プー。バイキンマン。俺様綺麗になるの嫌なのだ。もう、バーン。次はホラーマン。ほら、私も入って綺麗になりますよ。最後にメーケンチーズ。みんな入っちゃったね。これから洗濯機を回していくよ。スイッチオン。ウィーン。ぐるんぐるん。ぐるんぐるん。はい、目が回るのだ。目が回るのだ。目が回るのだ。はい。俺様、ほとんど綺麗になっちゃったよ。もう。ねえねえ、みんな。この中でお昼寝しようよ。俺様、先に眠ってるね。あらりゃ、バイキンマン、寝ちゃったね。次は、水ですすぎます。じゃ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 。絞ります。ぎゅー。次は泡を入れて混ぜるよ。ぐるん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 。みんな綺麗になったかな？確かめてみよう。まずはドキンちゃんから。綺麗になったね。カツ丼マンは？綺麗になったね。煙犬のムクちゃん、綺麗になったね。アンパンマンは？二人とも綺麗になったね。そしてドキンちゃん、綺麗になったね。ホラーマンは？私、綺麗になりましたですよ。綺麗になったね。次はメーケンチーズ。綺麗になったね。またこさん。綺麗になったね。最後、バイキンマン。まだ眠ってるね。ふわー。俺様、綺麗になっちゃったよ。しょうがない方。バイキン城ので汚くなるか。バイバイキーン。みんな楽しかった？じゃあ
またどっかの動画で会おうね。